皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、教室業のための売り込みなしでスルスル売れる販売戦略5つのポイントについてお伝えしていきたいと思います。教室の先生はですね、まあ日々集客とかですね、まあいろいろ SNS を使ってっていうふうに一生懸命やられてる方が多いんですけれども、私が提唱しているのは、まあ、自動集客という形で、まあホームページを軸にした SEO 対策といわれるキーワードとかで人が探しに来て寄せて来てもらって、内容を見て気に入って商品を買ってもらう、サービスを買ってもらうっていう仕組みを作ることで、集客をまあなるべく手間を省いて、好きな生徒さんとお仕事ができるようにっていうことを組んでいく戦略を作るのが私のやり方なんですよね。で、そのアイテムのツールとして SNS はちりばめて使っていきますよ。だけど太い軸は、まあ、そういう形でやっているので、メインは教室の先生を少しでも集客の不自由さから解放する自動集客っていうものを提唱しているっていうのが私のやり方になります。で、自動集客は初年度が一番大変なんですよ。積み上げ型なんで、年々楽になっていくっていうやり方なんで、まあ、初年度で挫折する方もまあまあ多かったりするんですけど、信じてちゃんとやられる方は数年経ってちゃんと蓄積ができていくので、毎年楽になっていくし、高額商品が売れやすくなる土壌を作っていくことができるので、まあどういう道をね最初に取るのかっていうことで変わってきたりとかはするんですけど、まあ、それを私は提唱しています。ですので、基本売り込みが嫌いな教室の先生にとっては、まあ、仕組み化をするっていう点でですね、売り込みをしたくはないわけですよ。だから、どういう観点から商品作り、サービス作り、レッスン作りをやっていくといいのかっていうヒントと考え方、まあ、基本の基本なんですけど、まあ、それを今日はお伝えしていきたいなというふうに思っています。はい、ということで本題に入りたいと思います。まずですね、スルスル売れる販売戦略5つのポイントで、5つをね先にお伝えしていきたいと思います。まず1つ目ですね、勝てる場所で戦うということです。2つ目、選ばれる特徴の掛け算をしてみる、まあ、スキルの掛け合わせっていうことですね。で、3つ目、お客様がいる場所での露出をすること、これ3つ目です。4つ目、お客様へのメリットとベネフィットの明示をする、これ4つ目です。で、5つ目、分かりやすく伝わるウェブページを持っているか、ランディングページとホームページですね。この5つがまあ基本的に戦略として必要になるので、これをちょっと1個ずつ解説していきたいと思います。まずですね、1個目、勝てる場所で戦うっていうことなんですけど、これがですね、要はライバルというか、似たような業種業態、似たような特徴を持った教室が多い 職種っていうか、教室の見せ方で打ち出すと、まあ、埋もれますよね。だから当然うまくいきにくいんですよ。確率論の問題です。だから勝てる場所で勝つっていうのは、市場調査、ライバル調査も必要だし、自分のことを掘り下げる必要もあるんですね。で、どの場所なら自分って際立って見えるのかなっていうことで、自分の場所を移すっていうことを考えないといけないんですよ。だからそこを最初に見極めないで、まあ、もうみんながやっている当たり前の内容の、まあ、泥沼のような戦いの中に自分が飛び込んでってるんだっていうのを理解しないで、集客できない、集客できないって言ってる方いらっしゃるんですけれども、必要とされるものと場所が変わることによって、その商品の価値が全く違うものに変わっちゃうんですよね。前に何かの本とかで読んだことがあるんですけど、シャワーヘッドですね、それがいわゆる普通のお風呂の業界とか、まあ、そういうところに
出していた時には全く売れなかった商品が、美容とかそういったこう意識高い系の方が使うところのエリア領域と人間のところに、その全く同じ商品ですよ。あと機能をそういうふうに見せるっていう見せ方を変えただけでバカ売れしたとか、まあ、そういう商品って結構あるんですよね。だから誰に向かってその商品サービスを売るのかっていうことの場所を移すと売れる場合があります。だからそれは誰にその商品を販売するのかっていうことで見せ方が全然変わっちゃう。機能は変わんなかったとしてもですよ、その商品が持っている機能そのものは。だからこのリサーチをうまくしないと勝てない場所で、まあズブズブになりながら頑張っているっていう先生も多々多く見受けられるので、まずスタート段階大丈夫そこの位置でっていうのは考える必要があるのがまず1個目です。で、2個目ですね。選ばれる特徴の掛け算をしていくっていうことで、ご自身のスキルの掛け合わせをね、する必要があるんではなかろうかっていうふうに思ってるんですよ。特にこういう時代なので、1個ぐらいのスキルだとみんなも普通に持っちゃってるんですよね。だからこれとこれとこれとか3つとか4つとか掛け合わせになっていく、スペシャルなものになっていくと、だんだん選ばれる確率が高くなっていくっていう感じなんですよ。だから例えば私はもちろんコンサル業っていうコンサル業をやってますけれども、じゃあ例えば私のスキルはどういうスキルなのかっていうと、まずコンサルっていうところで、ね、男女別で考えると男性女性っていうのでやると、男性の方がもともと圧倒的にコンサルっていう業種は多かったんですよね。でそれで女性だった。性別なだけですよ。でもそれを改めて言うことによって、女性のための女性のコンサルっていう風なね、内容になるじゃないですか。でこれがね、一つ目だとしますよね。であとはデザインとかビジュアルの方を私は得意ですっていうのを歌ってるのは、背景がインテリアコーディネーターだったっていうことと、ウェブの専門学校を出ているっていう、まあ、数ヶ月のやつですよ。本格的な方じゃなくて4ヶ月だけの特訓講座を出ているっていうことで、それもデザインのアプローチから教えてあげることができるよっていう、両方できるよっていうものですね。で、それに加えてインテリアコーディネーターの色彩理論とか、あと写真をずっとやってますから、そちらからデザインが得意ですよのコンサルタント、これで女性デザイン得意コンサルタント掛け算が3つになりましたね。で、ここに加えて、実務上で言うと、ウェブはウェブで集客できるんですけど、制約の領域って営業の領域なんですよね。で、営業職で、まあ、トップセールスでやってましたみたいな、営業のマインドと制約の持っていき方も教えられる。これ実務経験の部分です。っていう、まあ、そこの掛け合わせが入ってくるだけで4倍の掛け合わせになっていくじゃないですか。まあ、他にもいろいろあるんですけど、まあ、例えばの事例で言うと、私は集客のコンサルなんだけど、そういう観点からもお話できますよっていうことで、少ない人みたいな形、まあ、教室業に特化してるっていうのも忘れてた。教室業に特化してるっていうのもね、ありますよね。ですから、特徴をね、掛け算するときには、自分の過去にやってきたものと今の世の中で必要とされるものをどういう領域でやっていくのかっていう、これ結構大事なポイントになってくるので、棚卸しが必要になってきます。で、3つ目です。お客様がいる場所での露出っていうことですね。お客様がいる場所での露出っていうのは、自分のお客様が何の媒体をよく見るのかっていうことになります。極端な話、アナログと、まあ、ウェブっていう、ウェブの方が集客的には広範囲でできるので便利なんですけど、ウェブを見ない人をそもそも集めるっていうふうに決めるんだったら、アナログで勝負しないとダメなんですよ。チラシとか新聞折り込みとか、地元フリーペーパーとか郵便局に貼るとか、スーパーに貼るとかですね。そういう人たちを集めると決めるのであれば、そういう方向になってしまいっていう感じなんですよ。だから、SNS もたくさんあるんだけど、例えばですね、教室の先生が、その一般の主婦の生徒さんを集めたい時って、Facebook をどれぐらいその人たちってやってるケースの人が多いのかって言ったら、Facebook あんまやってないって言ったら、Facebook 一生懸命投稿しても見てもらえない確率が高いんですよ。だったら Instagram の方がいいとかね。まあ LINE とかで
見つけてもらいましょうかとか、そういう感じになっていく。まあ YouTube とか割とね、世代広く見てもらえる可能性は高いんですけどね。ブログとか、よく世の中的にね、オワコンとかっていう言葉があるんですけど、終わったコンテンツっていうね、まあ本当に終わっちゃってるコンテンツとかもあるんですけど、でもそれは時代の流れでまたね復活しちゃったりとか、使い方によってうまく使えたりとかっていうのがあるので、オワコンだって言ってる人ほど上手に使えてないケースがあります。いろいろな側面があるので、自分の得意とそのお客様がいる場所に対してどういうアプローチを仕掛ければ一番よく見てもらえるのか考えて、ちゃんと露出して発信してるかっていう、この3つ目のポイントもね結構大事になってきます。はい、4つ目、お客様へのメリットとベネフィットを明示してますかっていうことなんですけど、いやちょっと難しい横文字が出てきたよって思う方もいらっしゃるし、メリットとベネフィットをきちんと把握してない方もまあまあ多いので、それをちょっと今日は分かるようにちょっとお伝えしたいんですけど、まずですね、メリットっていうのはその商品サービスが持っている特徴とか売りとかがメリットになります。ベネフィットはその商品のサービス特徴とか売りによってお客様が得ることができる恩恵をベネフィットって言うんですね。で、よくよく発信を見てるとメリットの方ばっかり歌ってるケースが多くって、お客様ってベネフィットに反応するんですよ。どっちかっていうとメリットもまあまあ嬉しいんだけど、ピンとこないとか心に突き刺さらないとか、そんな感じなんで、どちらかっていうとベネフィットをきちんと理解して発信できてるかどうかで、これ上手にできてる人はね割と自動集客ができるタイプの人なんですよ。だからその点ね、上手にやっていかれるといいんじゃないのかなっていうふうにね思います。はい、で4つ目のそのじゃメリットとねベネフィット、私パン教室やってました。でその時に、どういうことがじゃあ私のパン教室の場合発信していたかっていうお話を実例でお伝えすると、メリットに関しては、おしゃれな成形の天然酵母のパン、7種類の天然酵母のパンが習える、これメリットです。はい、他にはねない、1箇所で7個の酵母が習えるっていうのは他に当時なかったんで、メリットとして商品の売りとしてありなんですよ。もちろんこれだけで人が来る部分もありました。それに加えて、ベネフィットは何なんだっていうと、その、素敵な成形のパンがお店には売ってないものを人にあげることによって、その人が喜んで、その生徒さんプレゼントしたね生徒さんにありがとうと言ってもらえるパン、ちょっと失礼します。はい、失礼しました、宅急便が来ました。はい、ということでメリットとベネフィットを分けてパン教室の場合も打ち出してたんです。だからプレゼントしたくなるおしゃれな天然酵母パンっていうのがタイトルになってて、そのプレゼントっていうものにパンを使ってみませんか、でそれによってあなた喜ばれるの嬉しいですよねっていうベネフィット推しで、私どちらかというとパン教室のタイトルで外向きに打ち出してたんですね。だから当時、何が習えるかとか、どんなパンが習えるかっていうのを他の教室がメインで打ち出していた中で、多分変わった存在に見えていたはずなんですね。ですからそういう観点で、打ち出していたから、集客も普通にできていたんだと思うんです。皆さんがまだやってない時期にやってたから、今だいぶそういう打ち出しも皆さんが上手になってきちゃったので、そういう観点でも、ライバルはね増えてきているんですけど、なかなかベネフィットまでを理解して打ち出している教室はまだ多くないので、ここはちゃんと考えて発信するのであれば、ポイントとしては高いかなっていうふうには思っています。これ4つ目です。で最後5つ目ですね。で上記のこの 1,2,3,4 を考えた上でページをきちんと作って、要は分かりやすく伝わるウェブページ、いわゆるランディングページと呼ばれるものとホームページと呼ばれるものがあるんですけど、
ランディングページは、例えばある特定のサービスとか商品を1個だけが分かりやすくこう伝わるように、上から下まで、ね、読めるような、余計な広告とか余計な他のものが目に入らないように下まで読んでもらって申し込みしてもらうみたいな、そういうページの作りでできているのがランディングページなんですけど、まあ、そちらの方も分かりやすく伝わるように書く必要があって、あとホームページ自体もページは多いんですね。ホームページの方は複数ページでできてるから、サービスとかお客様の声とかなんとかとか、ページがポコポコ、ね、上の方にこうナビゲーションとか目次があって、そこから中を見ていけるっていう形になって、総合ページみたいにはなってるんですけど、まあ、どのページからでも人は入ってくるので、キーワードが設定されていれば。で、それによって読み込むことによって、あ、この人いいなと思ってサービスの申し込みをするみたいな形になってるんで、まあ、どっちにしてもですね、まあ、外から呼び込んでそこにたどり着いたら、読んだら申し込みたくなるっていう状態に作っておくページも必要っていうことなんで、さっき言った1234があって、この5個目のこのページを持っている。で、このページを持っている一番の強みは、24時間動いてくれる自分の代わりのセールスマンなので、それぐらいの勢いでしっかりページを作り込んでるかどうなのかっていうことなんですよ。この24時間動いてくれるページをですね、しっかり作り込んでれば、その言葉通り24時間動いてくれるんで、自動集客になっていきます。なので、私は私のクライアントさんに、それがあった上で、そのページをよりよく見てもらうために SNS を使ってっていうことをお願いしているので、SNS 単発で終わっているわけではないので、長期的に集客をし続けることができる仕組みっていうのを最初から構築するように組んでやっています。で、その上でもこの5つをバランスよく考えた上で最初から取り組むと、まあ売り込みなしで、皆さんが理想とする売り込みなしで、スルスル売れる販売戦略として作っていくことができるというのが、まあ、こちらのね、内容になっております。はい、ということで最後まとめていきます。教室業のための売り込みなしでスルスル売れる販売戦略、5つのポイントですね。まず1つ目、勝てる場所で戦う。2つ目、選ばれる特徴の掛け算をする。3つ目、お客様がいる場所で露出をしていく。4つ目、お客様のメリット、ベネフィットをしっかり明示する。5つ目、分かりやすく伝わるウェブページを持つ、という以上の5点になりますので、整ってないものとかがね、あって、ご参考になる分においては、そちらをね、整えていくっていうことでやっていただければなっていうふうに思います。はい、以上になります。よろしくお願いします。